緊急動画です。朝からすいません。本日午前2時ごろですが、山手線大崎駅で信号機の故障がありました。信号装置の点検、トラブル、故障の順に重症なんですが、故障という事象ですので、かなり重症になっております。運転再開の見込みは午前7時30分現在、12時ごろを予定しているというふうに公式発表がありましたが、先ほどですね8時ごろに、想定よりも復旧作業が早く進んでいるため運転再開9時ごろを見込んでいるという形で修正がされております。現在 JR 東日本各線と私鉄各線、地下鉄各線で振り替え輸送を行っております。なお運転再開の時刻はあくまでも目安です。状況により前後する場合がありますのでお注意ください。なお池袋上野駅間では一部の電車が本数は大変少ないものの折り返し運転を行っているという情報も入っております。ただ新宿駅ではホーム上の入場規制が行われておりまして大変な混雑となっておりますので基本的には動いてないものと考えていただいて振り替え輸送を利用していただくのがいいかなというふうに思います。また状況が変わる可能性がありますので順次最新の情報をご確認ください。なおこの山手線の影響によりまして隣を走る京浜東北線や埼京線、相鉄線直通電車に遅れや女性専用車の中止等の影響が出ております。また全く別件ではありますが上越線の井野駅人身事故がありました影響で現在運転は再開しているものの上越線、吾妻線、高崎線、両毛線の一部電車に最大80分程度の遅れが発生しております。ご利用のお客様にはご迷惑をおかけしまして申し訳ございません。山手線や高崎、宇都宮、東海道、上越、両毛、京浜東北、埼京線等ご利用の方はぜひ最新の情報をご確認の上ご利用くださいますようお願いいたします。緊急動画をご視聴いただきましてありがとうございました。この動画役に立ったいいなと思った方はぜひチャンネル登録、高評価、コメント、ツイッターフォロー、インスタやスレッズのフォローよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。 Thank you for traveling with us and we look forward to saving you.